こんにちは、アーティファクトネメシスです。デッキを見る場合は一時停止でお願いします。それでは対戦をどうぞ。ということでめちゃくちゃアーティファクトネメシスを触ってきました。まず第一に思ったことを言います。これが手相じゃなさそうで本当に良かった。これが最初に思ったことですね。アーティファクトネメシス好きには申し訳ないんですけど。バリア、ドレイン、手札入れ替え、PP 無限。あとは確定サーチもかな？この何でも揃っているデッキが手相だと絶望なんですよね。そして PP 無限ということはアルバハも採用することができて、絶望が二重の極み。そんなことも回避できていてよかった。ほんと、それだけです。でも事前評価で新軸1位の予想をしてしまったので、それなりに1位になれる方法を模索しまくりました。どうやったら打点を与えられるのかとか、二重点削り切る手段は何があるのかとか、いろいろと考えましたね。とりあえず現状のカードプールで二重点を出す方法はそこそこあって、一番シンプルなのがレディアントと一緒にパンドラをプレイして進化。二番目が耐久しつつ番式カウントを達成しつつレディアントで二重点。ブリッツも状況によっては同じ打点って感じなので、確率的にはそこまで低くない。そう思ってました。とりあえずコンボ動画でそのプランを取ろう。そういう風に思って試してたんですけど、びっくりするくらい成功しませんでした。不思議だね。理由を考えれば不思議でもなんでもないんですけど、安定性のなさに絶望しましたね。いや、安定性がないっていうとちょっと違うのかな？デッキの安定性自体はそこそこあるんですよね。とりあえずマリガンでラズリか運命を引ければ事故はなくなるので、他のコンボデッキよりもかなり安定性は高いと思ってます。そこから勝利に持っていくにはレトラフィア。レトラフィアをいいタイミングで設置することが重要なんですよね。まあこの設置のタイミングと共鳴のズレ確認が難しいのなんのって、普段適当にプレイしている私には大変すぎますね。慣れたら最終的に共鳴をずらすって動きで安定するんですけど、初心者お断りデッキすぎます。進化ターンのデウスエクスマキナとかね。高校だとレトラフィアを置くタイミングが基本的に5日2ターン目で、ラズリを3ターン目、4ターン目にデウスエクスマキナ。これが基本的に黄金ムーブだと思うんですけど、このムーブだとレトラフィアが爆速で場に出てきちゃうんです。爆速すぎて処理されると次にレトラフィアを引けないとちょっとギリ貧で、そのあたりが非常にもどかしい期間になります。ラズリを使うと共鳴がずれたりとかもそうですね。スピネのアーティファクトでずらしたりいろいろと考えることがあります。難しいね。そして絶妙に難しい6種類達成。言語化した時のメモがどこかに消えちゃったのであれなんですけど、確か今のアーティファクトってジュビスコミで10種類くらいあるんですよね。でもアーティファクトのプレイに若干のタイムラグがあって、まずは通常コストでプレイしてから次のターンに引く。そのテンポロスが若干達成速度を遅くさせてきます。結構種類はあるんですけどね。まあ難しいんです。種類、共鳴、回復、打点。動画を見ながらやるには非常に難しいんです。ただこれだけは言っておきたくて、難しいだけで戦えないってことはないはず。今使う必要性も多分ないはず。とにもかくにもフィニッシャー不足です。スマブラで言えば何に近いかもしれません。初心者の飼育みたいなもんです。でも7周年記念のタイトルにニュアンたちの新イラストがあるので、アディショナルでニュアンが追加されて世界が変わるはず。多分ね、変わりすぎるとブチギレ案件なのでできれば弱いと嬉しいんですけど、可能性はまだまだある軸です。あとはカシムローザが結局最強です。ここでレトラフィアが設置できていた場合、大体無限回復とダメージです。最初の方は共鳴ずらしでしか運用してなかったんですけど、打点と回復で運用するとやっぱり化け物なんですよね。多分これシルバーじゃなくてレジェンドカードなんだと思います。目が悪くなったのかな？ 1.5 以上あった気がするんですけどね。シャドバのやりすぎかもしれません。ネクベトとかレジェンドカードに見えてましたからね。モニターの調子が悪い説もあります。まあ一生アッパーされず空気で終わったカードは置いておいて、ギリギリのところで生き延びて戦えています。ローザのおかげですね。そしてこの辺りからアーティファクト軸なら8ターン目は来るんじゃないか？そう思い始めてます。なので現状の正解はパンドラフィニッシュ。
だと思うんですけど、有識者的にはどうなんでしょうね。私にはわかりません。でもそこのプランを実現させるにはとにもかくにも盤面を作り続けて、盤面に4点を残せる状態で8ターン目を迎える。それが理想な気がします。パンドラ1枚にレディアント2枚、毎対戦引くのはまず無理ですからね。1枚だけ引くなら結構あるんですけど、2枚は遊び対戦でいうヨットです。多分ね、何か見落としている気もします。とりあえず現状は勝つというよりも負けないプラン。これで運用していくのが私のおすすめプランです。もっとおすすめなのはジャンヌで7ターン目に勝つこと。そういうことです。マスカレード軸でもいいのかな？最近やたら増えてますよね。多分今だけだと思ってるんですけど、まだ自分で使ってないのでわかりません。この時期は最強から使っていくのが得策だと覚えたので、次はマスカレード軸になるのかな？ケルベロスも採用しつつ試したいところです。でもマナリアも触りたいし、新環境は時間が足りませんね。でも宝箱クエストもあるし、まずはアグロムーブで勝てそうなデッキから仕上げたいところ。結局慣れてる結晶になりそうですけどね。マナリアも使ってみたいんですけど、まだ環境で出会ったことがないので判断できません。私の想像内だとまだやれるんですけどね。ついでに言うとファフニール君にもまだ出会ってません。想像通りです。ただ2日目からみんな同じデッキを使うのは想定外でした。不思議だね。負けないお化け。ということでアーティファクト軸でした。とにかく一戦が長くて苦手です。今期で一番考えたので喋ること自体はまだあるんですけど、とりあえずパンドラは3枚か2枚、そして盤面を作りまくる。レトラフィアを1ターン目に設置するかは考えろ。カシムローザが最強。そんな感じだと思います。減らすカードはジルクとディメンションです。そんな感じで実況を終わります。ご視聴ありがとうございました。その心、絶望で染まって壊れろ。光があなたを導くでしょう。させてくれるね。ストラグルヤン起動。お姉様、ごめん遊ばせ。この点より迫力の加護加護ビレー。これで切れます。宿女に恥の品格を。よかった、麗しく。消えちまえよ。
世界の限界を知りなし感覚しましたわ。後悔はしたくないから、決めたから。テイクオフの時間だ。翼の支配を受け入れなさい。私の負けです。